元気に写真届いたよ。そんなことないよ、ちゃんと写ってたから。いつかに来たの似合ってるよ。本当だって。仕事忙しい。こっちは相変わらずだけど、さっきからね、雨が降ってるよ。心から会いたいと思うこと鉛筆心から会いたい人がどこかにいること。そういえば時計直した。そう、よかった。結構気に入ってたもん。うちにあるやつで元気だよ。時間全然狂わないし。あれ今何だろう。コーヒー飲めるようになったから。じゃあ今度一緒に飲めるね。心から会いたいと思われたい鉛筆心から会いたいと感じながら生きる日々。テレビはね、今ニュースのチャンネル、日本人と外人が握手してる。なんかいいことあったんじゃない。音消してるからよくわかんない。デビッド・ボーイ、あれとまんまだね。いいの。そういえば昨日渋谷通りを出た時、映画3本立てでやったよ。また見たくなった。聞こえてる？絵もう家にはないよ。雨、まだ降ってるよ。心から会いたいと思うこと鉛筆心から会いたい人がどこかにいること